ryuz'house。I mean, we were just sitting back, you know, chopping it up, reminiscing about the good old days and all that. You know, tracking my roots, where I came from and where I'm going. ちょっとイメージと全然いや、寒い。でもそうこれ俺が追い求めた言えへんよ。俺がテイク2で俺が追い求めてたんこれ、テイク3で俺が求めてたんこれや。よし。この腹にジューって言わんのかい。いやもうこのスタイルも最低よ。めっちゃいいっす。やばい。網焼きと鉄板や。最高っすね。でも思ったより炭もなんかそんなに悪くないなと思う。のっけうまっ。楽しんでます。楽しんでます。いい感じですね。おお。あれ？このことどこ行った？あ、おった。やばいっすね。勉強っすね。おわ。安いやつ。チーズ。
ずっと飲んどるもん。やっと普通に来れました、この島で。いいっすね、このなんかこれも大きさっすね。これいろいろ調べたやつとか、はい。なんかまずは一番700円ぐらいで。あ、そうなんですね。いずれはリュックみたいなやつあれやないですか、まず80リットルぐらいのでっかい。なかなかどれがいいのかがよくわからん。あ、やばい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 。やばい。あ、マシュマロあるんや、マシュマロ。これ焼いていくとマジでうまい。あ、知ってるっすか。焼いて炙って。はい。あ、クッキーもあるわ。はい。え？どこへ行く？どこへ行く？いや、これじっくりやからね、仲間で火通らん。折れた。パスタや。じっくり焼いたらめっちゃ中トロトロなんてうまいねんけど。やばいやばいやばい。パスタがやられる。もうちょっとやと思う。あー、うわっ、あんま焼くやつがないんで、その辺にもそのパスタがパスタはいい。ほんまにやろう。ほんまにやろう。いっぱい草食ったりああ、もうあれうまみなんで。な。うまみ。あれうまみなんで。もう天然のスパイスがどんどん入ってくる。